写真拡大、山口穂23の暴行被害事件による騒動が収束していない。イングト48、新潟の FM 局 FM ポートのポート DENGT が3月30日の放送で終了となったと、同日に番組公式サイトで発表された。 NGT は新型ローカルの地上波テレビ局での看板組が一つあったが放送終了、またラジオは3つの看板組が残っているが、いずれも当面放送を休止中だ。新潟県民に愛され自治体や企業の絶大なバックアップを受け停滞 NGT ですが、新潟県新潟市は PR キャラクターへの起用を保留、さらに JR 東日本は広告契約を終了してしまいました。ウグト48劇場は4月前半は休館、当面法開店休業状態になってしまっています。芸能記者、3月29日放送のミュージックステーションテレビ朝日系には AKB48 が出演、その中には NGT のメンバーである荻野由加20と中井梨花21がいたが、歌唱シーンでアップにならず、放送終了後はインターネット上で意図的にアップにならなかったのではなどの声が飛び騒動になった。 SK48 の須田香織27は3月31日に3でジャポン TBS 系で自身もアップにならなかったと語り、それはないと思いますと否定しています。ただ騒動は別としても、テレビ局が NGT の扱いに関してナーバスになっているのは事実。今後さらなる影響も予想されるでしょう。テレビ局関係者、ファンやメンバーのためにも早く騒動を収束させてほしいものだ。